愚か者め。として突破する。領地をバカな。ここは通してもらう。私に歯向かうつもりまだだ。力に。陛下。陛下。バルディアの小僧。黒い霧。闇の力です。私が。陛下。ランス、心配はいらぬ。けじめ。我々帝国の敗北。陛下。戦乱の世を治めるのは操られていようが何だろう。ディゴス陛下。さあ。邪悪を封印するために、ラングリッサーか。あの剣はニコリスがニコリスとは。ニコリスだ。私の片腕で重心。おそらく。奴を探せ。ニコリスと名乗る者だ。それと奴の持っていたラングリッサーもだ。サルラスの戦力はお飾りではありませんからな。ラングリッサーはニコリスという闇の者に持ち去られていた。襲い来る闇に対抗するため帝国との